皆さん、こんにちは。アンリです。今日はソフトバンクが中心となって進める日本の国産 AI 作りに旭化成や安川電機や日本製鉄といった製造業の大手が次々と加わり、参加企業が9社から30社規模へと一気に広がったというニュースを AI に詳しくない方にもわかるようにお伝えします。まず本日の結論を3つ先にお伝えします。1つ目は、ソフトバンクが中心となって進める日本の国産 AI 作りに新たに製造業の大手が加わり、参加企業が9社から30社規模へと広がったという出来事です。2つ目は、この国産 AI が狙うのが日本が世界で最も強いものづくりの現場のデータを生かした AI だという点です。3つ目は、これが日本の勝ち筋を国を挙げて形にする動きであり、皆さんの会社の現場のデータの価値もこれから大きく見直されていくという見通しです。本編は4つの章でお話しします。1つ目の章で9社から30社への拡大の中身を、2つ目の章でものづくりのデータを狙う計画の意味を、3つ目の章でなぜ皆さんサラリーマンの仕事に直接聞くのかを、4つ目の章で明日からの上司報告と部下1対1の具体的なセリフを順にお伝えします。それでは1つ目の章に入ります。結論からお伝えします。ソフトバンクが中心となって進める日本の国産 AI 作りに旭化成、富士通、安川電機、日本製鉄、三菱 UFJ といった大手が新たに出資を検討し、参加企業が9社から30社規模へと一気に広がりました。なぜこれが画期的なのか、理由は3つあります。順番にお話しします。理由の1つ目は、参加する顔ぶれに鉄や化学や工作機械といった日本のものづくりを代表する会社が並んだという点です。これまでは情報通信や電気が中心でしたが、今回は現場で機械を動かす製造業が一気に加わりました。理由の2つ目は、6月にも新たに10社ほどが出資を判断する見通しで、参加の動きがさらに広がろうとしているという勢いです。中核となるのはソフトバンク、NEC、ホンダ、ソニーグループで、そこに製造業が次々と連なっていきます。理由の3つ目は、1社あたり数千万円という大企業にとっては小さな額の出資で参加できる仕組みにしたという点です。少ない負担で多くの会社が手を組めるようにすることで、日本全体でデータと知恵を持ち寄る形を作ろうとしています。少しイメージしやすいよう身近な例で考えてみましょう。皆さんが一社だけでは手が届かない大きな取り組みに頭を悩ませている場面を思い出してみてください。これまでは各社がそれぞれ自前で AI を揃えようとして、お金も人も足りず、なかなか前に進みませんでした。これからは多くの会社が少しずつお金を出し合い、共通の土台を一緒に作るという形に近づいていきます。ここで一つ目の章の結論を再確認します。日本の国産 AI 作りは、ものづくり大手の参加、6月のさらなる広がり、少額で参加できる仕組みという3つの点で大きく前進しました。9社から30社へと一気に広がり、日本全体で AI を育てる体制が整いつつあります。これは遠い政策の話ではなく、皆さんの会社の現場のデータの価値に直接つながる動きです。続いて2つ目の章に入ります。結論からお伝えします。この国産 AI が狙うのは、工場や生産ラインで日々生まれるものづくりの現場のデータを生かし、2027年までに非常に賢い1兆を超える規模の AI を作るという計画です。なぜこの計画が皆さんにとって学びが大きいのか、理由は3つです。理由の1つ目は、海外のオープン AI や中国の AI に頼りきらず、日本独自の AI を自分たちの手で持とうとする自前の力を守るという考え方です。理由の2つ目は、文章や画像だけでなく機械を動かし現場で役立つ、いわゆるフィジカル AI、つまり現実の世界で働く AI を目指しているという点です。理由の3つ目は、日本が世界で一番強いものづくりの現場のデータを武器に据え、
海外勢が簡単に浜値できない強みで勝負しようとしているという戦略です。身近な例で考えてみましょう。皆さんの会社が長年貯めてきた現場の記録やノウハウを宝の持ち腐れにしている場面を想像してみてください。これまではこうした現場のデータはただの古い記録として倉庫に眠っているだけでした。国産 AI の連合のお手本では、各社の現場のデータを持ち寄り AI の賢さの源として生まれ変わらせようとしています。皆さんの会社でも眠っている現場のデータこそが次の武器になるという道筋がここに見えています。ここで2つ目の章の結論を再確認します。日本の国産 AI 作りは、自分たちの AI を持つこと、現実の世界で働く AI を目指すこと、ものづくりのデータを武器にすることという日本の勝ち筋を形にしたお手本です。皆さんの会社でも自社のデータをどう生かすかという判断を半年から1年以内に意識する必要があります。続いて3つ目の章に入ります。結論からお伝えします。このニュースが皆さんサラリーマンの仕事に直接聞く理由は、ものづくりのデータが武器になるという流れが皆さんの会社にも自社のデータをどう生かすのかという問いを必ず突きつけてくるからです。理由は3つです。1つ目は、国を挙げてデータが武器になると示されたことで、皆さんの会社の経営陣もうちのデータをどう生かすのかを必ず考え始めるという方針上の理由です。2つ目は、皆さんの会社の経営陣が役員会議で連合に乗るのか、自社のデータをどう守り生かすのかを必ず議題に挙げるというプレッシャーが半年以内に降りてくるという上司構造上の理由です。3つ目は、皆さんの部署にもうちにどんなデータが眠っているのかを洗い出してほしいという宿題がいずれ必ず回ってくるという現場構造上の理由です。例えば皆さんの部署が、製造や品質管理や営業の記録を日々貯めている場面を想像してみてください。これから先の会議で国がデータを武器にし始めた、うちの現場のデータも活かせないかという質問が上司から直接飛んでくる可能性が高いという状況です。皆さんはこの問いに今のうちから答えの方向性を用意しておく必要があります。答えの中身は、うちの部署にどんなデータがあり、どれを AI に学ばせれば役に立つのかというデータの棚卸し表です。ここで3つ目の章の結論を再確認します。ものづくりのデータが武器になるという流れは、皆さんの会社の経営陣からの問いとなり、いずれ皆さんの部署にもデータの棚卸しという宿題が回ってきます。うちのチームのデータの棚卸し表を皆さんが先に作れるかどうかが、これからの管理職評価の分かれ目になります。続いて4つ目の章に入ります。結論からお伝えします。管理職である皆さんが明日からやるべきことは、上司への先回り報告と部下との1対1でのデータの棚卸しの相談の2つです。この2つを今週中にやっておけば、これから先のしゃあない議論で皆さんが部署を引っ張る側に立てます。なぜ明日が大事なのか、理由は3つあります。1つ目は、上司もすでに新聞や経済ニュースでこの国産 AI の話題を目にしており、頭の中でうちはどうするを考え始めているというスピード上の理由です。2つ目は、部下もスマートフォンの通知でこのニュースを見て、自分の仕事や会社のデータはどう変わるのかと気になり始めており、3つ目は、世の中の関心が一気に高まる今のうちに動かないと後手に回るという対応構造上の理由です。それでは明日の朝、上司にどう報告するか、具体的なセリフを一つお渡しします。こうです。ソフトバンクが中心の日本の国産 AI 作りに、旭化成や日本製鉄など製造業の大手が次々と加わり、参加企業が9社から30社規模へ広がりました。日本が一番強いものづくりの現場のデータを武器にする狙いです。当部署でもうちにどんなデータが眠っているのかを洗い出す作業を今月から一つ始めたいと思います。ここまで言えれば、
皆さんは立派な部門方針の前倍をしたことになり、上司から考えているなという評価を必ず得られます。続いて部下との1対1での切り出し方をお伝えします。こうです。日本が国を挙げてものづくりの現場のデータを武器に AI を作り始めたそうだ。うちの部署でも君が貯めている現場の記録のうちどれが AI に役立ちそうかを来月から一緒に洗い出してみたい。これは君の仕事を増やす話ではなく、君の貯めてきたデータを会社の武器に変えるための準備だ。半年後の人事評価ではこのデータの洗い出しへの貢献を必ず加点する。ここまで言えれば部下のやる気を引き出しつつ、皆さんの部署が組織の中で一歩前に出る一番大事な使い方になります。本日の動画のまとめです。1つ目、ソフトバンクが中心の日本の国産 AI 作りに製造業の大手が加わり、参加企業が9社から30社規模へ広がりました。2つ目、この国産 AI は日本が一番強いものづくりの現場のデータを武器に2027年までに非常に賢い AI を目指します。3つ目、皆さんの会社にもいずれ自社のデータをどう生かすのかという問いが必ず降りてきますので、明日の朝の上司報告と部会対1の2つのセリフを準備しておきましょう。この3点を社内で先に言えれば、皆さんは管理職として一歩前に出られます。今日のニュースでこれは気になる思ったトピックがあれば、ぜひコメント欄で教えてください。皆さんの関心が高いテーマは次の動画で深掘りしていきます。チャンネル登録と通知ベルをオンにしていただければ、毎日の AI ニュースを見逃さずチェックできますよ。それではまた次の動画で